よいしょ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 。よいしょ。やめてやめて。みさと何やってんの？どうやってこれ。長方形になる。長方形になってるな。これ？あ、これだ。と思ってこう2つでこういうふうにそうこれをこうはいうんはいついたはいちょっとついたはい巻いたよいしょはい大成功。こんな感じですね。わかった？マッチ意外と便利。便利だけどライターより難しいよ。ライターの方が嫌だよ。ライターの方だって石油を使ってんでしょ。石油を使ってるね。よし、はい、できました。はい、これマッチが向こうにあるんですと。でこれだけ？せっかくなんでコーヒーかなんか沸かすから。ピコグリルなかなか安定しています。これ新しく買った？新しく買って今日初めて使う。使いやすいよね。安定してる、意外とね。ガシャンって倒れたりして。倒れそうだよね。倒れそうですけどね。素晴らしい。どうですか太郎。煙いいですか。危ない。
からでも入れれるからね。この横からも入れれるからさ、すごいやりやすいね。すごいやりやすい。便利です。さて、お湯の方はだいぶ沸騰してきたね。はい、もうそろそろです。上へ巻いてきた。落ちた。あ、十分です。じゃあ作りますか。おいしそう。ダメ。くれ状態。よし、あとこれ待つだけだ。あと3分。はい。気をつけて。はい、麺どうですか？カップラーメンどうですか？美味しい。あんまり食べてないじゃん。はい、ずるっといってってくださいよ。無理、暑いじゃん。暑い。美味しい？はい。太郎くんクーンって泣いてる。青空の下で食べるカップラーメンは美味しいなあ。普通。うまい。うまい。うまい。食後のコーヒーもよいしょ。父ちゃん、これどこに？あ、これでしまうだ。ちょっと待って。上。ああ。
いしょと。